皆さんお疲れっす。このね格好してるということは、まあ、仕事系の話にはなってくるんですけれども、今回ですね、特別に皆様にね、このコロナ不況でですね、中小企業、まあ、中小企業、まあ、従業員120人ぐらいの会社ですね、で転職組、未経験で転職組で正社員でね、6年目になるのかな、まあ、一応5年間は過ぎましたよというところで、その今回コロナでダメージ売上ダウンもありました。でボーナスの方ですね、見事に出ました、ね、見事出ました。で冬より、ね、下がると思ってたんですけれども、なぜかですね、なぜか等級が上がりまして、少しね、なんでだろうね、よくわかんないんだけど、俺もほら別の部署行っちゃって、等級が下がるかと思ったんですけれども、まあ自分ではわからないところで、ちゃんと見てくれている人が見てくれてたのかなというところですね。まあ、口だけではなくて、じゃあお前いくらもらったんだというところで、これをね、少し公開したいと思います。あんまり見せちゃうとバレてしまうので、これね、これ明細書があります。ね、ほら賞与とかって書いてあるでしょ。でこちらですね、まあ実際どれぐらいだったのというところで、まあ、税込み額からいきますと、残念ながら60万は届かなかったですね、届かなかったです。まあ、60万届かないけれども、まあ、あともうちょいですね、もうちょいいけば、60万届いたかなと。はい、こんな感じです。こんな感じですって見えるかな、見えるかな、まあ、アップにしてください。はい、振込額はね、まあ、ざっくり言うと45万は超えてます。で50万はいってません。45万以上50万未満というところ で額面が、55万以上60万以下という形ですね。まあ、ちょうどなんかいいところにいますけどね、これね、その額です。そんな額です。ちゃんと見せるって お怒りの方もいらっしゃると思うんですけど、ちょっと会社バレとかしちゃうとまずいので、伏せさせていただきます。これがですね、まあ、きちんとしたね、これ明細書になり、ここ名前載ってるんで、これだダメです、見せられませんので、まあなんだかんだですね、売上 20% ダウンと言いながら、まあ医療関係だとか、その他、まあ、介護施設とかですね、まあ、そういったところに特需がねありまして、まあ、特別需要がね、注文がバカバカ入って、まあなんとか追いついたというところで、まあ去年はその医療の特需があって、まあ良かったよと。で、なんか4月ぐらいまでで閉めたのかな、4月か5月までで閉めて、まあ6月在籍している人にはボーナスが出ますよと。まあ辞めちゃった人もいますけども、そういう方にもね、ボーナス出てますんで、まあ、もらい逃げみたいな形の方が何人かいらっしゃったんですけど、まあ、それでもね、人間がね、多かったので、募集はありません。うちの会社は求人募集ありません。で、見事に入った方たち全員辞めてません。古くやってて、まあ、定年の人と、やんじゃった人が、まあ、辞めたぐらいで、あとは普通になんかこう、嫌になって辞めたっていう人は、まあ、いないというところで、まあ、まだね、まあ、救われてるのかなという部分で、で、まあ、なんかね、面談もあって、めたくそ言われるのかなと思ったんですけど、まだね、全然始まったばっかですから、で、その、ね、方も、温和な方で、いろいろと、あと、きちっと見てくれているところがあるので、意外とね、なんか見てねえだろ、どうせとか思ったんですけど、まあ、ちゃんと見てていただいて、まあ、これをこなしてるから、次はこういうステップアップだね、みたいな。まあ、課題をですね要求されまして、で、まあ、あんま無理よっていうね、みんなね、遅くまでやってる方もいるんで、
あんな人たちは、あの人たちはみたいに遅くは無理よと、まあ、体のね、あの都合がありますんで、ね、これは持病がありますんで、まあ、その件もね、きちっと話させていただいた上ですね。で、前の方も知ってますから、全部、前の上司とかも。だからその情報は横でね、共有されてますから、なんかそういうね、病があるからマイナスってことは全くそういう差別はない会社なので、まあ、そこだけは非常に救いかなというところで、まあ、別にね、何か人よりもね、確実に欠落してるわけじゃないんで、まあ、食いついていってるっていう方が正しいのかなと。で、実際評価が上がってますから、去年度よりもちょっと上がってるんで、1、2万上がったかな。あ、額面だ、そうだよね。額面で2万ぐらい上がったかな。だけど、税金でほら、所得税で取れば取るほど、ね、取られちゃうんで、振り込み額見たら、あんま変わんねえな、みたいな。だけど、1万何千円か増えてましたね。まあ、ということで、あとは冬のボーナスがどうなるか。冬はね、ちゃんと12月なんです。なんていうかね、夏はね、この7月だったよね。7月の頭に持ってくるというね、もう6月によこせよって話なんだけど、まあでもその間、今度冬から、夏から冬の間が短いんで、また冬で、まあ、ナスがね、ナスが出ればいいかなという、ね、大きいナスが出ればいいかな。で、うち今ね、働いてるこの会社は、パートさんも1ヶ月、パートアルバイトさんね、1ヶ月、ボーナス出ます。契約社員の方も 1.9 かな ?1.9 とか、95とか、まあ、そのぐらいの掛け率でボーナス出ます。で、食卓の方もボーナス出ます。まあ、社員よりか少しダウンぐらい、ね、出る感じですけども、で、社員は 2.45、まあ、2.5 出てたんだけど、0.05 マイナスという形で、でも結構でかいんだよね、0.05 って。まあでも、出ないよりかはマシだという、ね、金額でございます。まあ皆さんね、もっともらってる、ね、方多いと思いますけれども、まあそれはそれ。もしかしたら出ない、ね、会社さんもあったりとか、倒産しちゃったところもあると思うんで、あまりそういうのでね、なんかこうマウントを取るのは、ね、よろしくないと。ただ、出てハッピーみたいなね、ところで、こう、幸せをこう分け与えるっていう意味でこれ公開しましたけれども、まあ、ちゃんと見せるとかって思いますけども、まあ、それはちょっと嫌味になりますんで、やめときますって。まあ、そんなこんなで、このまま不況ですが、ボーナスが出たというお話でございます。皆さんどうでしょうか？どうでしたでしょうか？そのコメント欄にですね、あなたたちの会社の現状、まあ、勤めてない方は今こうやって求職活動してるよとか、まあ、その辺ね、いろいろと書き込んでいただけたらと思います。それでは、皆さんごきげんよう。じゃあ。